はい、皆さんこんにちは、太田優衣です。さあ、今日はどこにいるかと言いますと、ただいま三鷹の森ジブリ美術館に向かっております。今はね、井の頭公園を通ってジブリ美術館に向かっているところです。ジブリ美術館がこの11月から企画展示の内容が変わりまして、今までは未来少年コナン展をやっていたんですけど、この11月からなんと君たちはどう生きるか展が始まりまして、なんかその企画展示も見れるし、あとその君たちはどう生きるかのグッズもなんとジブリ美術館では出ているそうなんですね。ちょっと今回はね、それを見に行きたいなというのと、そんな様子をねお届けできたらなと思います。というわけで久しぶりのジブリ美術館編行ってみよう。はい、こちらが朝の井の頭公園です。ジブリ美術館に向かうルートはね、いくつかあって公園通らなくても行けるんですけど、今はねちょうど秋めいてすごく綺麗なので、今日は公園を通ってね行きたいと思います。さあ、ジブリ美術館が見えてきました。じゃーん、着きました。ジブリ美術館。あ、すごい。あ、これだ。うわ、めっちゃシンプル。君たちはどう生きるかイメージボード。うわー、昭和っぽい。で、短編映画はパンダネと卵。はい、というわけでナレーションでお伝えします。やっぱりね、海外からのお客さんも増えていたので11時の予約だったんですけれども、そこから30分ほど並びました。ちょうどね、休館明けで外壁も綺麗になっていて、宮崎駿さんデザインの壁がねすごく映えていました。では入場します。はい、というわけで入場しました。チケットはね、これね、あれですね、ポニョのお父さんですね。お父さんがポニョを閉じ込めてるシーンかわいそう。そうですね、藤本がポニョを閉じ込めてますね。まさに当たりました。私結構ポニョ当たってる気がする。ポニョと国立校が多いかな。私は素敵なのが当たりました。じゃあちょっとね、朝ごはんはまだ私は食べてないので、ちょっと先にカフェに行って腹ごしらえをねしたいと思います。はい、そしてこちらが買ったものです。まず左上がスープですね。まんまボスが大好きなスープということで、天空の城ラピュタの具沢山スープを彷彿とするようなスープです。すくってみるとね、本当にゴロゴロ野菜が入っていて、一体何種類入ってるんだろうっていうぐらい空腹の贅沢なスープです。そしてもう一つは麦焦がしのシフォンケーキ。厨房で焼き上げたふわんふわんな生地に生クリームが挟まっています。こっちはね、アイスコーヒー。11月だけど冷たいのが飲みたくなります。このスープはね、ほんとお肉の旨味と甘みがすごくって、結構ねジューシーな部分を使われているので、油が溶け出してねすごく美味しいんですよ。もうね、パンをディップしてね食べたくなるようなすごく美味しいスープでした。見て、シフォンケーキこんな大きいんだよ。皮ぐらいある。私シフォンケーキ大好きでさ、今日はそのオムライスの代わりにねシフォンケーキを食べましょう。うまく割れるでしょうか。いただきます。美味しそう。いただきます。うまっ。今までベイクドケーキとかいちごのパウンド食べてたんですけど、これめっちゃ美味しい。生クリームがね絶妙に軽くて美味しい。これね、麦焦がしのシフォンって言って麦茶っぽい味するのかなと思ってたけど、全然そんなことないです。なんかほんのりちょっと紅茶っぽい、なんかちょっと風味程度に香ばしい麦の香りがするんだけど、ほんと美味しくて甘いシフォンケーキって感じ。
うわこれ大好きかも。すごいな。海外でのジブリ人気を再認知する思いですね。もうほんと英語圏からヨーロッパの方とか韓国語とか、あと多分中東の言葉も聞こえるし、ほんと多種多様な方が来られてますね。アイスコーヒー、スープで温まった体を瞬間冷却している感じがしますさあそれではいよいよ君たちはどう生きるか展へ行きたいと思います。2024年の5月までは第1部としてイメージボード編が開催されています。一体どんな風に宮崎駿さんが映画のイメージを膨らませていったのか、手書きのイラストをもとに学ぶことができます。ジブリ美術館は館内は撮影禁止なので、目のレンズに焼き付けて楽しんできます。はい、というわけで企画展示行ってきました。なんかね、めちゃくちゃ美術館らしさがねすごかったですね。なんかほんとシンプルにショーウィンドウの中に絵が飾られてあったりとかして、ザ美術館っていう感じの展示でした。でそこに駿さんの描かれたラフ画があったりとか、なんかほんとその手書きで描かれた絵の質感とかそういうのを感じられる展示になっていました。特にねパノラマボックスだったんですけど、それがねめちゃくちゃ素敵だったので、ちょっとぜひ見てほしいですね。なんか今後第3部まであるみたいなんですけど、ちょっとぜひ第1部から順番に楽しんでいくと、よりなんかこうジブリの丁寧さだったりとか作品の世界観が体感できるんじゃないかなと思いました。はい、というわけでちょっとこのまま屋上を見に行ってね、最後、写真を撮って帰りたいと思います。Oh, that one's in the I thought that. Oh, I thought that was also up here.はい、というわけで帰ってきました満喫しまして、先ほどお家に帰ってきました。さっきもねちょっとこう軽く感想は言ったと思うんですけど、この「君たちはどう生きるか」の展示っていうのはなんかこうすごくアナログの良さっていうのにフォーカスをされていて、宮崎駿さんが鉛筆と水彩画で描かれたこのキャラクターのねスケッチとかがたくさん飾られていて、もうアナログの絵をこの至近距離で見れるなんかジブリ美術館の素敵さっていうのが私はなんかすごく感じられたので、今回の展示やっぱ行ってよかったなと思ったし、これから第2弾第3弾がすごく楽しみだなと思いました。もちろんね一度映画ご覧になった方は、このシーンってこんな風にできてたんだとか、真人くんのお家ってこういう構造なんだなとか、そういうのもわかるし、すごく練られて作っていることがわかるので、ちょっとぜひ映画ご覧になった方にもぜひ行ってもらいたい展示だなと思いました。で今回はねこのまんまゆうとの方に「君たちはどう生きるか」のグッズが結構出ていたので、ちょっと私はねそちらを買ってきました。なのでちょっとこの購入品紹介の動画はまた後日購入品紹介としてアップすると思うので、ちょっとぜひそちらもチャンネル登録して待っていただければなと思います。めちゃくちゃ可愛いし、君たちはどう生きるか見た人にとってはもう最高だと思うので、ちょっとこの後の動画もねご覧いただけたらなと思います。というわけで、
以上久しぶりに一人で行ったジブリ美術館でした。またね近々行くと思うので、ちょっとその時はまたね、ご紹介したいと思います。というわけでまた次回の動画で元気にお会いしましょう。それではまたねー。